もう6時なのに真っ暗です。ウッドストーブと焚き火でやっていきたいと思います。もう何もすることないけどね。で鹿とネギの串。あ、なんか警戒してんの？いや、なんか火加減をなんか警戒してるけど、まああとは集まりタイムですね。エビスゆっくりやってきます。もう一回ちょっと湯沸かそう。沸いた。じゃあ、おお、いい感じじゃん。ネギが。これが沸いたので、湯割り。そう、この鹿はね、一緒にハンティング行った時鹿はまだあるんで持ってきてくれたんですよ。僕が撃った鹿です。鹿です。自分で取ったやつ。鹿串。美味しそうです。あ、いいじゃん。あ、美味しいやん。美味しい。なんだかんだ鹿焼きが好きかもしれない。ネギはだけど美味しい。あ、沸いた沸いた。グツグツ。沸いた沸いた。煮鮭。こうして、あ、とっても熱いな。よし。そしてこの飯盒のやつをガンガン沸かそう。よし、見たけいただきます。熱っ。焚き火の匂いがすごい。あー、うまい。美味しいです。サイトはこんな感じ。あそこで焚き火をして、タープがあってテントがあって真っ暗ですよ。今6時半ぐらいかな。7時だ。今7時。マロそれふにゃふにゃやんけ。なんか何8の字みたいになってるよ、マシュマロが。おう、あれもなってきた。マシュマロが8を書いてきたよ。それは初やね、垂れたやつは。いやー、40枚の、おお、トロトロやばい、落ちる。あすごい落ちる当然くっそうまい。
40枚のおっさん2人がこうやって夜中にマシュマロを焚き火で食ってさ2人でうわとろけてきた。あー、回らんようになった、回らんようになった。やばいやばいやばい、回らん制御不能。あくあーおー沸いた焼酎飲むかねまた。沸いたで。よいしょ。タープの中から見た感じです。こんな燃えると思ってなかった。ぐんぐん燃えてる。でこんな燃えると思ってなかったよ。もっとじわじわ燃えてる。くそ暑いんですよ。このタープの中超暑いよ。多分20度超えてる。普通に真夏級に暑いです。この炎が全部入ってくる。外から見るとね、タープをこんな感じ。もんちょっと避難してきました。避難だよ、避難。真冬に炎から暑いてんで、ちょっと薪の量を考えましょう。すごくゆったりした焚き火になるように考えてたんだけど、寝床からの景色です。まだまだ薪がある。朝ごはん。よし。消えるじゃん。もういいやろ。なぜ熱いやん。おお、いいじゃん。熱くない。これも結構あるね。ちょうどいいじゃない。よいしょ、いただきます。あったか。これは嬉しいね、朝にこういうの。食わんの？あ、美味しい。でも食べた。さて帰ります。